すごくね、なんかね、見たことある感じ。見たことある感じ。見たことがある感じ。この間のクリスマスでもお世話になったことがあるような感じがするんですけども。ちょっとなんか、プロっぽいオーラがすごいしますね。そうだよね、プロっぽいオーラがすごい、ね。プロっぽいオーラが。なんか4人というか、もう入れたちが違うもん。そうだね。はい。はい、かかってこちらにはですね、はい、明日の大会にも出場するというプロゲーマーの皆さんに、はい、お越しいただいてます。お越しいただきました。というわけで一人ずつまず紹介していきましょうか。はい。はい、すいません。皆さん、皆さんいいですか。電気充したいです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。はい、稼働初期からプレイしているプロゲーマーさんの皆さんなんですけども、はい、まず一人ずつちょっと、自己紹介をしていただきましょうか。そうですね、はい、しょくん。あ、自己紹介をお願いいたします。あ、自己紹介ですか。あ、梅原です。はい、プロゲーマーのフードです。プロゲーマーじゃないんですけど、にゃんしです。よろしくお願いします。で、一個挟んで孫です。はい、はい、というこの4人ですね。この4人で。なんか入りましたけどね、途中で。何か。入りましたけどね。何かプロゲーマーじゃないよ。入りましたね。入りましたけれども。はい。ということは、大会もこの4人で出場されるということでよろしいんでしょうか、ね、っていうふうに、シュウ君、うん、はい。この4人で。はい。で、シュウ君、なんでニャンシさんにマイクを渡すの。いや、ここがだって4人目だよ。だって、なんでみんな気になってるとこじゃん。3人いて、誰が4人目なのかっていうところは。でしょでしょでしょ。俺だって気になってたよ。ちなみににゃんしさんって何者かっていうのは聞いてもいいんですか。あ、答えられる範囲で構いません。あ、はい、あの株式会社トパンガの代表を務めさせていただきます。で、あの孫と時戸のマネジメントを行っているんですけど、なぜかプレイヤーとして今回は賛成することになりました。めちゃくちゃ偉い人だからね。超偉いさんだったね。はい、びっくりしたよ。すいませんでした。すいません、すいません、気軽に話しかけてすいませんでした。はい、では早速ね、あの明日の大会にも出るこのプロゲーマーの皆さんにちょこっといろいろ聞いていきたいと思います。す、ね、はい、はい、誰に聞きましょうか。誰がいいのかな。ちょっとコメントとかで誰に聞きたい。なんかいろいろ梅原さんが多いかな。梅原さんかな。じゃあちょっと梅原さんの方に突撃していきたいと思います。はい、はい、お願いします。明日の大会で、はい、使われるキャラクターとかって教えていただくことって。あ、自分のですか。はい、あ、ラカンドを使います。お、ラカンド。今までジョナサンを結構 使ってたんですけど、なんかまああんまり強くなくなっちゃったんで、さすがに大会出るっていうことで、あの変えました。ちなみにメインで使われるウェポンパックとかも聞いても大丈夫ですか。2000のウォーリアー。ああ、やっぱり今ね流行ってますもんね、2000ウォーリアー。なるほど。ちなみに4人とかで結構今もう大会に向けて調整されてると思うんですけども、調整具合どのような感じって、すごいざっくりとしたものです。そうですね、いや、かなりいいところまで、いい、あのレベルはいい感じのレベルまで来たなと思ってますが、これはじゃあ本戦そして優勝も狙えるんじゃないかと。狙えると思います。おお、仕事してる場合じゃないよ俺。見なきゃ。いや、うちら見るよ。、うん、うちら見るのがお仕事だ。というわけで、そこまでね言い切っていただいたのであれば、うん、はい、せっかくここに筐体もあることですし、ちょっとここのプロゲーマーの皆さんに一戦プレイしていただこうかなと思うんですけれども、よろしいでしょうか。いいですか。はい、すいません、ありがとうございます。それでですね、うん、実はこの左から2番目の筐体がですね、ここの筐体、はいはい、プレイ画面、今フードさんがいるところですね、この方につながっているんですけれども、この間ね、クリスマスイベントやった時に、そうですね、フードさんと孫さんにはちょっとプレイしていただいたので、せっかくなので今回はね、そう、梅原さんにお願いします。ちょっとこの台でプレイしていただければなと思いますので、はい、お願いします。はい、すいません。じゃあもう皆さん、あ、今ほらちゃんと戦うときはね、位置大切だから、これ、あ、誰が真ん中でとかあったりするのよね、うん、味方のライフゲージ見えるか見えないか。まあ今はでも画面の方に表示されるように なりましたけど、うん、稼働初期って味方の耐久力が常に表示されてたわけではなかったので、うん、強化とか
で使ってるときはね、この真ん中の2つのどっちかを取っていた方が隣のね、筐体の体力が見やすかったんでね、見やすかったりとかするんだけど、はい、もうどうぞ、はい、はい、始めてください、お願いします。一戦でお願いします。一戦でお願いします。4戦線やってる。あ、大丈夫です。4戦線で今一番多いの誰？あっち6600、6696戦フードさん、すごい。6296戦が梅原さん、うん、あ、店舗チームで、はい、はい、店舗チームで、店舗チームでお願いします。はい、1回でお願いします。あ、1で1じゃないですか。どうした？ステージはどこ選ぶ？ステージどこ選ぶんですかね。あ、やっぱり池袋。結構ね、上位プレイヤーさんとか、うん、池袋を選ぶ傾向にありますね。フードさんが京馬、梅原さんがラカンド、コーコストバンガード、で、孫さんがレミー、ニャンシさんが、京花、領域支配型ジェネハーサー、そんな意味でやばい。あ、縦がやばい。面白いですね。横がやべえ。コストが面白いですね。ニャンシさんが近距離型メリック使ってますね。普通に計算しちゃうとこれ8400なんで、一番低いニャンシさんが落ちちゃっても綺麗に1万なんですよ。ということはこれって多分マゴさんがゼロ落ちってことなんですね。もちろんそうですよ。お、バトルアリーナ。これはいけそうだ。バトルアリーナ、どこのやつら。お宝勢がマッチしたかな。ここなんだよね、だってバトルアリーナって。そうなんです、ここの会場の、店舗名は今バトルアリーナになっております、うん、まあ明日の大会に、ね、も出ますけど、はい、バトルアリーナ出ましたね。バトルアリーナ内部です、ね、広い意味での店舗内マッチですよね、これ狙いない。どこでやってる今。どこ、お宝勢の人。すごい。ちょ、マークスマン見てほしいですね。まあ、まずはね、回復して日が溜まってきたんですか。行くと、いやー、梅原さんの画面の、耐久力の上にスペシャルじゃない、エキスパートってついてると思うんですけれども、これ、一部のプレイヤーに作られている、スペシャルメンバーのアイコンでですね、はい、はい、プロゲーマーの方たち、フードさん、マゴさん、梅原さんの がエキスパートで、はい、キャラクターの、声を務めている阿部さん、上田さん、西田さん、そしてブンブン丸さんが、はい、スペシャル、はい、で、私たち電撃獣士隊は、はい、電撃獣士隊というスペシャルメンバーの、アイコンになっているんですけども、明日の大会ではですね、はい、実は優勝した人たちに、はい、その優勝者のスペシャルメンバーの認定がされるという。これはね、ハイリスク上がるよ。上がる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 、はい、あのエンブレム効果ってやっぱあるよ、うん、はい、で話してる間にね、勢力リーグがすごいことになる。8000の4100。あ、今、梅原さんが落ちて6000対4100。マゴさんの耐久力は全然まだ余裕だね。そうですね、447、多分一発食らっただけ、かすっただけでレベルですよね。うまいなやっぱり。あと1800は空いて、あと1800だから252か23強馬を落としたら終わりです。23強馬落ちたばっかりですね。そうですね、あの17の忍者を落としてもあと1人落とさないといけない。あと1人落とした、あと1人、おお、圧勝。かっこ激派でしたね。強そう、のこのチーム。ごめん、色々相当強いな、めちゃんこ強そうだね。だってドラなのかな。いやすごいな。どこだ、負けたやつらは。負けたやつらどこ。いやすごいな。で、オール GS だもんね。あ、プロ。すげえっていう言葉しか出ないんだけど、俺どうしたらいいの。っていうかね、あっという間すぎて、うん、解説する暇もなかったね。なかったね。なかったね。ちなみに、はい、今の試合どうだったか、それぞれなんかこう、そうですね、じゃあフードさんからお伺いしましょう、はい、今の試合いかがでしたか。そうです、まあ一応遠距離の相手武装がいたんでちょっとやりづらかったですけど、それも火力が結構出たんで個人的には良かったなと思います。はい、じゃあ梅原さんの方へ。あんまり当たんなかったんですけど。あ、まあでも勝てて良かったです。はい、はい、まあ、一応回復回して勝つことができてたんで良かったです。ありがとうございます。圧勝できて良かったですね。やっぱ勝ちたがり大きいですよね、それね。明日のモチベーションにもなる。で、うん、あまりにも、うん、あっという間で私たちのコメントも何も挟まなかったんで、はい、で
せっかくね、はい、一戦で終わらせてしまうのももったいないので、もう一戦やる、もしよかったらもう一戦いいですか、もう一戦、もう一戦やった。でですね、あ、ちょっと待ってください、その前にプレイする画面、その、映す、はい、誰が、誰がいい、誰のプレイが見たいかな、梅原さんで誰がプレイが見たいかな。2戦目は何がいいかな。あ、結構ばらけてるけど、けるやっぱり梅原さんのが多いかな。梅原さんかな。じゃあ梅原さんで、じゃあ梅原さんのまま、もう一回お願いしてもいいですか。梅原さんじゃないですかね、やっぱり梅原さんです。すいません、もう一回よろしくお願いします。はい、すいません、お願いいたします。先ほどと同じ1回でお願いします。オフィシャルサポーターだな。やっぱりね、試合数増えないんだ、見たいんですよ。増えてない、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 さっき上位ランカーだけど、これ最上位余裕で発生する可能性ある。そうだね、これまたバトルアリーナで当たる可能性っていうのはすごいあるから、ちょっと楽しみだね、うん、バトルアリーナ来ないから、ね、バトルアリーナ、またバトルアリーナだったらちょっと楽しみなんだけどな。なんだけど、あ、最初渋谷だった、負けたりとか、勝負だったじゃないですか、あの紅白衣装、そう考えるとすごい良くなりましたね。あ、本当だ、ひょうかちゃん良くなったね、本当だ。俺公式イベントで初めて勝ったさんを言ったね。そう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 、いや本当そんなレベルですよ、そんなレベル。渋谷か、どこだろうね。紅白衣装は12月に放送されたウェブラジオのガンストウェイやめつめ、ブランドオール GS、8人全部 GS。 あれこれ多分遠征勢じゃないかな、ハグレモンさんって確か関西の人だったような気がする。すごいな、これ明日も、明日多分大会出られるメンバーかも。すごいな、有利側、こっちとしても向こうとしてもいい練習相手というか、そうだよね、実際に大会のトーナメントの組み合わせがどうなるかわからないですけども、当たる可能性もバリアで貼ったら終了キャラ。渋谷か、私ね、渋谷の立ち回りすごく苦手なので、開幕どうしていいかわからない。とりあえずやっぱこうみんな上を、そう、前にね、俺が一人でノラやってる時にクードさんと当たった時にやっぱここの一番上取られたからね。ここで、ここ大事、ここやったら3人いるからね、もうほら、あ、しかも半分見えてる、当たる、当たった、おお、はいはいはい、みんなほら、だってやっぱ上にいるんだよ、やっぱりラカンはタゲ取るね、取る取る、2,3 タゲ来てる感じ、それが役目だからね、マックス、もう今ここ一番上のもう取り合いだからね、すごいな、展開が早い。お互いに両チームとも一応落ちしたって、そうだね、一人落ちた、テクも倒したい、ね、テクも倒しましょう、でね、でも相手3人ミリで回復役が誰もいないんで、そうだ、ね、こっちは回復役がいる分、開口システム、そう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 、ね、いいよ、ないなー、すごい、強化の回復の音がすごい、おー、届くな、ハンマーが今の早くできそうっすか。こっちのチーム、ヤンさんが89と少ないけれども、ルートさん、マゴさん、梅原さんともに耐久力が余裕で、全然余裕あるね、ヤンさん落ちて6400、全然まだ余裕だね、全然余裕ある、まだ対して、相手なんだけども、テクモさん2,0021のジョナさんと17のレンリンが落ちて、はい、あともう一人落としたら、あったも終わるよね、これそうだね、ただバリア持ってるジョナさんだから硬いのよね、これ2100、おー、すんげーいい勝負だこれ。あ、でも今ちょっとフードさんと梅原さんが同時に落ちてしまってるので数的不利なんですよね、今4人の復帰するまで、そう、復帰するまで耐えられるか、ただマゴさんとニャンシさん両方と、マゴさんが一気に持ってからやった、きつい、梅さん作ったらいい、きつい、残り4しか残ってない、相手でもミリ2人だからね、でもだってあれ、いける、マゴさんは25レミだから、マゴさん落ちたら完全に終わっちゃうの、いやここは耐えるでしょう、でも耐えるでしょう、石を張るから回復、あ、間に合ってる、間に合ってる、すごいすごいすごい、さすが、あ、でもハグレグモさん落としたら終わる、終わるよ、あれ落としたら終わりだよ、おお、かなり危ない、狭い路地に逃げ込んだのがね、しゃがんが当てやすかったけど、今でも本当にギリギリ、多分ギリギリだね、2000いったかもしれない、きっちり取ってく、2000テクも繋がった、すごいな、あ、ダメだ、俺すごいっていう言葉しか出てこないわ、ちょっとライターとしてボキャブラリーとしてどうよ、そう、私はすごいしか言えない、負けちゃうね、これはね、
ギリギリの、ね、試合でしたが、ね、見事に。じゃあもう一度ちょっと伺ってみましょうか。そうですね、はい、今の試合いかがでしたか。そして相手がすごい強いチームだったんですけど、かなりアタックポイントが出て勝ってよかったなと思います。あ、そうですね、あのさっきも話したんですけど、こういうあの公式ので勝てるよぐらいレベルが上がってすごい良かったなと思います。はい、今の試合に関しては味方のみんながすごい活躍したんで勝てました。最後危なかったですよね。そうですね、あの孫さんが襟足張っていて、でその後回復をギリで飛ばしてっていうので、 あそこで落ちたら終わりだしもんね、うん、ギリギリ間に合ってよかったです。めちゃめちゃ気持ちいいですね2連勝ですからね、はいはい、まあ、本戦もねこの調子でいきたいなと思ってます。はい、はい、頑張ってください。それでは、はい、最後に、はい、まあ、2戦もやってもらって、はい、で明日の大会に向けて、はい、最後に意気込みを一言ずついただいて、じゃあこちらから。そうですね、今度じゃあ今度さっきあの2戦目に当たったチームがすごい関西のすごいチームだった、あ、強いチームだったんですけど、それに勝つことができたんで、本戦もこの勢いで、やれたらなと思います。よろしくお願いします。プロゲーマーチームに入れさせてもらってるんで、まあ、みんなに迷惑かけないように頑張れればなと思ってます。応援よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。では梅原さん。あ、すいません、今これ何やって、あ、意気込みですか。はい、大会に向けて。そうですね、かなり実力的には優勝候補に近いと思うんで、実力を発揮していい結果が出ればいいなと思います。さっきの試合勝ったのすごい自信がついたんで、まあ、明日の大会もそのまま優勝したいなと思います。はい、というわけでありがとうございます。いただいてありがとうございました。はい、なんか落とした。